冬には雪で覆われる都並市のスキー場ですが、今は一面満開のコスモスの花で覆われています。オフシーズンにも観光客に楽しんでもらおうと、100万本のコスモスが植えられています。今年で31回目を迎え、毎年およそ7万人が訪れています。このコスモスは今週末が一番の見ごろだということです。